パクリだっていいじゃねえか、こんなに楽しいんだから。それにパクリじゃなくてリスペクト、リスペクト、リスペクトだっつーの。オリジナルがそんなに偉いの？オリジナルってなんだよ。生きるのだってパクリだし、死ぬのだってパクリだぜ。だったら俺は何をすればパクリじゃなくなんだ。今日も中学校行かなきゃ、今日も高校行かなきゃ、今日も大学行かなきゃ、今日も結婚しなきゃ、今日も、仕事行かなきゃ、今日も、ほら見ろ、俺の人生全部パクリだ。リスペクト、リスペクト、リスペクトって言っとけ。オリジナルって言葉を聞くとすんげーイライラしてくる。どうしていいのかわからなくて、誰かの真似するとすんげー落ち着いてくる。パクリだっていいのさ、踊ろうよ。すんげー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 楽しいから。虚しいけれどリスペクト、リスペクトって言っとけっていうのを僕のアンチが言っていました。曲聞きたいな、音が鳴ってるのに鳴っていない曲をね。音と完全に一つになって